のバルク城を貴様らの自由にはさせん。剣となれ。かの者たちを癒したまえ。
お詫びを。残りの兵が逃げていくわ。レ放っておいても構わないだろう。ディン様、お会いしたいという方が見えてます。お久しぶりです、王子。ホーキング公。私も共に戦いましょう。私では足手まといですかな？そんな、大いに助かります。いよいよ、ダルシス城の攻略も目の前となりましたな。ええ。準備が整い次第、すぐに出発します。王子、出発の準備が整いました。よし。このまま一気にダルシス城まで進軍するぞ。この衛兵団長の肩書きは、伊達じゃないわ。
ね。